た。よっしゃ、来た。もうねえな。でははい2杯目、では2杯目こんなもんねあります。したこちらです。角和牛カルビか。大丈夫だ。よし、3枚4枚抜いちゃう。カルビではまずじゃあちょっと焼けたポイントからいただきます。いただきます。うまっ。すげえ。うまっ。ちょっと待って。うまっ。筋肉が。うわ。うめえ。うまっ。
めっちゃうめえ。何これ。うまい。レモンだけのでございますが、ロースって感じ。ロース。いい具合にスモークされてる。うまっ。わしのさんですね。岩手のこれどう八幡平でいいんだ。八幡平のお酒でございます。まだだから普通の、アルコール19度気をつけながらチェイサーを水飲みながらね、ちょっとずつないと潰れますから、いただきましょう。でね、今回ルーキアディスク2のコンサートツアー電光石火の映像作品はどうお酒が美味しくなるらしいです。いただきます。一回ちょっとこう今追いかけるのは心が痛いから、まあねそうかで実際のところいただきます。おお、あれだ、思ってたと違う。甘くはない。これ危ねえ。これ危ねえぞ。水酔い危ねえ。休止してはたまにアルバムを出して、休止してはたまにアルバムを出して、そういう感じだったもので、クワーッとくるね。いただきます。いやー、30周年の記念だったな。予定だったんだよな。心からの叫びですね。25周年ぐらいが。うまい。ああ、25周年それに関しては僕の答えは本当ですよね。まあ、だんだん慣れてきた。危険だ。うめえな。私もいつもあるね。だから奥さんああいうカラオケハウスだっけ？カラオケ入ってる。よいしょ。開いたぜ。開いちゃった。開きました。酔いました。